その体格と圧倒的なパワーでこの時代の前者の強さの象徴だった伊藤薫。そんな伊藤に対して小兵の中西が勝るのはスピードとこの一戦にかける気持ちだった。新時代を作るための挑戦が始まる。厳しい表情。今その中西桃江、チャレンジャーとしてのリングインです。伊藤は自らを旧世代の一員と位置づけています。先日のお台場大会 3WA 世界戦も汗一つかかない勝利で高橋七井を一周してみせました。とにかく強いチャンピオン。時代の羽坂駅最高峰は今何を思うのか。旧世代に残された最後の大物 3WA 世界シングルチャンピオン伊藤薫です。チャンピオンベルトの返還でございます。さて塩野さん、はい、この一戦にどんなことを期待されますか。そうですね、やはりあの流れとしてはね、なんといっても中西桃江でしょうけども、はい、僕は伊藤薫という選手の存在もね非常に大きいと思ってるんですよ。好きな選手なんですよね、はい、ですから本当に歴史に残るいい試合をしてくれたら、はい、満足ですね。そうですね、浜辺さん、はい、浜辺さんが、休憩の時にちょっと懸念された、はい、高橋敗れ、能見敗れました。そうなんですよね、ここで中西敗れてもらってはね、そうですね、という部分あるでしょう。ちょっとね、こう気持ちが重くなっちゃうかなっていうのがあるんですけども、ただ伊藤選手も今日がね31歳の誕生日ということでね、やっぱり景気よくね、この後美味しい酒飲みたいと、はい、お酒はいけないんだ全然は美味しいご飯とか、ね、食べたいと思ってるでしょうから、そういう意味ではね、ホッタは飲むけど伊藤選手は飲まないですから大丈夫ですよさあ両選手の紹介です。伊藤薫チャンピオン第53代すごい 3WA 世界シングル選手権者、白いベルトを返上し、この日のために鍛錬を重ねてまいりました中西か、それとも伊藤か。今ゴング鳴った、左行った、ラリアットカウント2、伊藤がこれは短期決戦か。どうだ、投げっぱなし、ジャックナイフ抑えた抑えた、どうだ、カウント2、そしてどうする伊藤が、ラリアット、驚きましたね、場外に落ちたそして今度は伊藤がいる、伊藤が向こう上面の机の上立ち上がりました。中西桃江と食らっちゃたまらんという感じですね。いやしかし驚きましたね、驚きましたね、チャンピオンの方から撮影を仕掛けていくというのはね、塩野さんちょっとびっくりされたんじゃないですか、いつも松永会長は、はい、伊藤はいいんだけど強いんだけど動きがちょっと鈍い遅いななんていつも言われてるんですけども、はい、中西に行くと、いや伊藤さんはここ一番で速いですよって言ってまして、今なんかねまさに迫力とスピード、速かったですね、素晴らしい ね、 ですね、浜辺さん、はい、あわや秒殺かというね、びっくりしましたね、そんな勢いありましたよね。伊藤はこの試合前語りました、前女のリングでやるのが前女イズムです、いつも通りやりますがオモラッチは要注意だねと、そう語っておりました、ね、さあそして今度は中西が飛んだ、中西が飛んでいきました。そのためにも今日は是が非でもタイトルを取りたいんです話しておりました。中西も思いであります。2度目のチャレンジ、これはどうか。ここで今度はまたしても伊藤の、おーっと丸め込んだ、中西が行くか、時代の扉を開くことができるか。今度は体を浴びせる中西、中西ここはどうか、カウントは2カウント、強さをアピールする伊藤薫、対し相手を光らせるプロレスをします中西桃江であります。浜辺さん、はい、プロレス感の違いというのは多少ありますよね、この2人はね、やっぱ表現したいプロレスというのも、いや若干のズレはあると思うんですけれども、はい、でもやっぱりあの基本チャンピオンは強くなきゃいけないという思いというのは、あのお互いに共通したものだと思いますよ。持ち技とかね、やっぱり、はい、対策的なものも違いますし、はい、当然、
タイルは違ってくると思うんだけれども、はい、でもやっぱりそういう意味で の, その共通認識はあると思うんですね、うん、だからその意味でもやっぱり絡めてで勝ってもしょうがないという思い、覚悟というのは多分中西選手にあると思うんですよ。ジャパングランプリでね、今回唯一あの途中棄権した伊藤選手に星を拾ってるのが中西選手ですね。そうでしたよね。ただ、はい、あの時はスクールボーイでの丸め込みだった、はい、まあ、点取りゲームの油断というかね、はい、そういう部分で、やられちゃったというちょっと下出したような伊藤選手のね、苦笑いした顔というのを覚えてるんですけども、はい、まあ、同じそういう部分ではちょっとステージの重みが違うよという部分ではすごく今回は伊藤選手の方が心してかかってくるでしょうから。さあ、この川崎市体育館から中西コールが起こっております。ファンは新しい時代の扉を開きたいのか、それを願っているのか。また逆襟型の体勢を取りました伊藤薫、徐々に今ロープにつきました。会場の声援の、ボルテージというのがね、やっぱり今までの8試合とまた一段ね、違いますよね、違ってきましたよね、はい、いや厳しい攻め、厳しい攻め。塩野さん、攻撃の手を緩めませんよ、伊藤が。本当ですね、この腰への、ね、波状攻撃というのはもともと中西ですね、腰に力が溜まりやすいタイプでね、はい、まあ、そのスタイルから来るもんだと思うんですけれどもね、よく分かってますよね、伊藤選手ね、まあ、この攻撃はね、中西のお父さんは心配して、はい、腰狙われないようにと言ったんですが、このあたりは逆にさすがチャンピオンと。中西は伊藤のことをね、堀田なんかに比べると、はい、堀田はどちらかというと強いんだけども、うん、隙もあると、ポカもあると、でも伊藤さんは強くて隙がないということを言ってるんですよ ね。すごくやっぱり、ね、リズムに試合を組み立ててきますよね、うんうん、確かにそうですよね、うん、そういうところが起きております。チャンピオンの伊藤薫、中西も何とか反撃をしたいんですが、その反撃させません、うん、しかし今度はセカンドロープに上がった。しかしもう投げ倒すように、踏み潰すように、押し潰すように持っていきます。チャンピオンの伊藤薫、うわー、横殴りです。これが伊藤のプロレスだ。コンボを切った。いやいや、プレスを見せました。プレスを見せた。そしていち早く今度はミサイルキック、顔面をえぐっていく、顔面をえぐっていきました。お互いにえげつない攻め合いでしたね。いや、でも中西選手力強いですね。はい、あの攻撃を受けてこの返しがあります。そして今度は背面からのミサイルキック、ここはどうか。切れ味鋭い刃物のような、その中西の攻撃であります。中西はこれからどうするんだ。この大きさの違いがあります。投げ技がちょっと苦しいか。ブレンバスターを狙っていきますが、こうなってしまうとちょっと苦しいかもしれない。十分に腰を落としました伊藤薫が、今度はトップローブ、ゴムマリのように跳ねました中西の体。序盤戦、伊藤のペースです。お台場の高橋戦なんかね、はい、そういえば終わった後にね、伊藤選手ほとんど息乱れてなかったですよね。20分超えて長い勝負をしてね、もう本人も汗一つかかなかったと。そうですね、カウントワンで返します。カウントはワン、しかしこういう技が後で効いてきます。非常に苦しい、もう腰狙いが徹底してますもんね。そうですね、もう伊藤がじっくり攻めている、そんな風にも見えるんですが、平野さんどうですか。はい、そうですね、さあこちら中西桃江の応援団であります。もう立ち上がって応援をしております。中西ちょっと苦しい表情、この表情です。かなり苦しそう、もうこれ完全腰狙いですね。そうですね、チャンピオンの非常に厳しい攻め、まだまだ時代を変えないよ、そう語っているようにも見えます伊藤薫のこの攻め。
なんとか新しい時代の扉を開きたいチャレンジャーの中西桃江、匍匐前進をして今ようやくロープにたどり着きました。第53代 3WA のチャンピオン伊藤薫、そしてもう一度リング中央、またしても腰だ、またしても腰、いつ壊れてもおかしくない、そんな攻めを見せている浜辺さん、はい、放送している私がちょっと苦しくなるようなそうですね、そんな攻撃ですね、もうここまでやるのかと思わせるくらいの非常に厳しい攻め、この伊藤薫、もうお母さんどっかでハラハラしてるんじゃないですか、ね、かもしれませんね、はい、ただねあの中西さん本当コースの切り替えは早いんでね、一つあの隙見つけてあの、はい、逆に転じることはできるんですが、はい、今本当に全くね、ここ 5、6分は、ね、何もさせてもらってないような状況ですよね。これがまたね後半戦効いてきますんでね、もうじわじわともう本当にあのリズムで牛のでも出ないよという、そうですよね、ある意味そういう意味であの見事なねあの、はい、チャンピオンのねあの攻めですよね。普通の選手だったらもうとっくにね逆指でギブアップしてますよ。そうですよね、はい、エルボーはナックル気味に入りました。対角線に振っていく、逆に振っていった、バックを取る、投げた、ね、中西が投げた、一瞬へのダメージが何かのようにさあ上がっていく、正面からのミサイルキック、この切り返しがありますね。そうですね、もう中西選手はリングを大きく使ってね、はい、もうとにかく自分の全体重をね、はい、全身使ってねあのもう浴びせていくしかないですからね。ここはどうか、カウントは2カウント、2つの飛び道具を見せましたチャレンジャー中西桃江、バックを取る、投げに引か、ディフェンスを取っているチャンピオン、腰を十分に落としているロープです。今度は中西がロープに飛ばすが逆に振られていく、ここはどうか、うわ裏投げ裏投げ裏投げ、たまらず場外、たまらず場外、強烈な裏投げ、もう一度行くのか、裏投げ、スライディングキック、飛んでいきました、中西が飛んでいきました、また来るのか、いやリングに入れます、中西のダメージが心配されます、リング内に入れました、一瞬変わるんですけどね、そうなんですよね、あの何ずつないですよね、まあ、それだけまだあの伊藤選手の方にねダメージが少ないというところなんですよね、蓄積したものがね、潰していった、体重をうまく移動していきました、今度は中西がトップロープに上がりますが伊藤は気がついています、エルボーで返していく、剣山のように下からの足攻撃がありました、ラリアット投げ倒すように、これはどうだ、万事気をつかしかし返した、大きく投げっぱなしのパワーボム、これも強烈、カウントがここはどうだ、カウント2カウント、難しい、もう根性だけですね、返してはね、意識朦朧、勝負に出たようです、チャンピオン、しかし必死の思い、余っている力を振り絞って中西桃江、対角線は伊藤薫が振っていく、トンボを切っていったが待っていたのはラリアット、いやいや、これも完璧、見切ってましたね、もう見切ってますね、余裕はもうね今体力的な余裕がもうかなり違ってきましたね、そうですね、そしてどうだ、ボムだボムだ、これはどうだ、カウント2カウント、なんか意識に返しているという感じですよね、そうですね、あとは戦う、お本能だけかもしれない、それを察知したのか急に起き上がった、中西が行くのか、中西が投げるのか、この大きな伊藤を投げるのか、しかし伊藤もここで場外に投げたらとんでもないことになりますよ、何をするんだ伊藤、さあ投げ合いだ、
投げ合い、ヘドバット投げ合い、危ない危ない、顔面から落ちた。一旦降りました、一旦降りました、一旦降りた。その中西がーっと飛んでいくが、ちゃんとしっかりと読んでいる。そしてラリアット。いや浜辺さん、はい、もう完全に見切ってますよね、伊藤がね。もうなんていうか、逆襲できるとしたらもう十中八九ね、勝ったと思って伊藤選手が油断することでしょうね、それ以外にないと思うぐらい、今の圧倒的にすごいですね、9対1ぐらいの割合で、はい、伊藤選手の方に余裕を感じますね。これがチャンピオン、これが 3WA の世界チャンピオンなのか。その強さをいかんなく発揮している。反撃ができません。どうしても単発になってしまう中西の攻め、それを正面から受け止めている。厳しいエルボーだ。そうですね、中西の記憶がもしかすると飛んでいるのかもしれない。その中で渾身のエルボー、バックを取った。ちょっと今伊藤選手親と思ったかもしれないな、はい、ドラゴンか。正面を来た、ついた、回った、これはどうだ。カウントは2カウント。またまたミスかされてしまったのか、回転エビ型。ここはどうだ、上から覆いかぶさるが、カウントは2カウント。ジャックナイフに取るが、ちょっと崩れた、崩れたか。カウント2カウント。中西が行く、中西が行く、ここで出た、オムラッチだ、オムラッチ崩れた、どうだ、どうか、どうだ、ちょっとダメだ、ダメです、まだダメです。ちょっと崩れましたね。そうですね、これはね、もうここぞというところでね、はい、でもらいたかった。今ここぞというチャンスだと、今中西選手は判断したんだと思うんですけども、はい、決めきれなかったね。もうここは4警戒、試合前にそう語っておりました。20分経過、熱戦です、熱戦。中西、時代の扉を開くのか、立ちはだかるチャンピオン。バックドロップは引っ込むくように、すごい力だ、ものすごいチャンピオンのバックドロップ。正面から切り返すが、潰される、潰される、潰される。カウントは2、読んでいる、完全に読んでおります。王者、これが王者だ、伊藤薫。伊藤がやっぱちょっとね、フィニッシュに狙ってた技をね、返されたというのがね、どれぐらい、はい、中西選手に心理的なね、はい、プレッシャーかけてるかというのが心配ですよね。あえて背を見せていった。そしてそこに今度は容赦ない、あーっとコーナーに叩きつける。すごいな、すごすぎます、すごすぎる。これが王者だ、世界チャンプだ。パワーボム、どうだ、ライガーボムでありました。すごい、すごい、とにかくすごい。中西さんも本能だけで返してるそうですね。上げた、カナディアンバックブリーカーから、今度はアルゼンチンか、バックブリーカーに取る。褒めがきしむ、背骨がきしむ、そして落としていく。ここでどうだ、カウントは2カウント、カウントは2。中西も必死、しかしチャンピオンはやはり強い。トップロープに上げました。王者、王者はフィニッシュを狙う。王者の強さが、ナデルシキは垂直落下、ブレンバスター、これは完璧。ここでどうだ、カウントは2。さあここで出すか、どうする、勝負。あスタンプ、これを食ったら、これはかわしていく、そしてスパイラル、スパイラル
ラモモラッツですね。ですね。いやでも最後の最後、塩野さんこれを狙ってたんですか。いやでも勝負に勝って試合に負けたね伊藤は。そんな感じですね。あれだけの猛攻を中西もよく耐えたよ、ね、耐えたから最後の大逆転があったんだと思います。はい、良い、いい試合だった。素晴らしい試合。いや浜辺さん、はい、これが世界選手権の試合ですよね。世界選手権マッチ、いやでもやっぱり負けたけれども、試合を落としたけれども伊藤は強かった。強さは呆れるぐらいの見事さですかね。もうクブクリン勝っていたチャンピオン、元チャンピオンですね。今となって元チャンピオン伊藤薫。そうですよね。もう今のポジションだけ見るとね、はい、もうどっちが勝ったか分からないですからね。そうですよね。もうただだからやっぱりもうでもこの試合自分が落としたらっていう部分でのね、やっぱりその一つの執念だけでもう、ね、ものにした勝利っていうところかな。そうですね、でもすごくね伊藤選手によって、はい、高いね、こう課題というか宿題をね与えられたと思いますね。本日のメインイベント 3WA 世界シングル選手権60分の1本勝負、勝者第54代中西桃江。いいぞ、ありがとうございます。こうやってこの姿で自分がこのリーグに立ってられること本当に嬉しく思います。7年くらい前は本当にこのベルト目標でずっとずっと苦しい思いで戦ってきて、いいライバルもいっぱいいて、頑張れ、信じられないです、はい、大阪からお母さんも来てますね、あそこで見てますね。一言言ってあげてください。本当にそんな大きな怪我なくここまで来れたことをすごい家族に心配させて不安な思いばっかりさせてしまったけど、やっぱりこうやってベルトを巻くっていうこういうちゃんとした結果を見せれたことが親孝行かなって思っています。伊藤の強さに押されながらも最後まで諦めなかった中西が裏モモラッチによる伊藤からスリーカウントを奪った。新時代は到来したのか、勝者を称える伊藤の笑顔がその答えだった。3WA 世界シングルチャンピオン中西。